どうもー、皆さんこんにちは。令和2年11月2日月曜日、本日も明るく元気に気持ちよーく、あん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 、アホ万歳、えバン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 、バカ万歳で、下手な鉄砲数値当たる、壊れた機関銃、あなたのハートを無鉄砲にもマシンガン飛んで狙い撃ちするわ。口八丁手八丁、おまけにハンサム、借金一億バツイチ小持ち、型は古いがコンパクトで持ち運びに便利でキュートでクールなデザインかどうかわかりませんが、丈夫で長持ちだけは保証いたします。ががうるさいのはアナログでレトロな魅力とお捉えくださいませ。本日もハッピーラッキーラクチンがお届けいたします。おはようございます。本日ですね、ハッピーラクチン、ハッピーラクチンの言いたい放題のコーナーになってまいりました。イエーイ、バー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 、乗ってけ乗ってけ乗ってけさ、みんな波に波に波に乗れ乗れ、乗ってけ乗ってけのさあ、みん太陽の彼方、いえいえ、今日のファッションはですね、迷彩でございます。まあね、ちーちゃん、毎日やれって言われた。やっと始まるよ、今日の俺のファッション。ね、誰も見たくないでしょうけど、今日の俺のファッションは、大体、まず、何色かで決めるんですよ。でね、神戸だか大阪に、上から下までピンクのおじいちゃんいるらしいんですよ。ピンクですよ！まあとにかくキャップから帽子から靴までメガネまでピンク、上から下まで全部ピンク見ると、ある方が、あ、未来ちゃんやって言うらしいですよ。あ、未来ちゃんおったまあまあ、僕はそういう感じで、まずカラー、何色で今日決めようかなっていうのをまず決めるんですね。で、大体でも3パターンぐらい洋服は用意するんですよ、実は。だから、その3パターンを3回着る場合もありますし、まあ1回しか着ない場合もある、1個しか着ない場合もありますけど、だいたい3パターンぐらいは用意しますね。で、その中で選ぶ。で、前の日の夜に、次の日の3パターンを用意しとかないと、もう悩んじゃうんですね、俺は。もう朝になっちゃった。あー、どうしようって言ってね、洋服がありすぎるっていうのも、あれも着たい、これも着たいになってしまうんで、なので、で、大体気に入った服もやっぱ多くなっちゃうんで、その時のなんですよね。だからもう本当に1年に1回着ない服もいっぱいあって、はい、なるだけローテーションでみんな全部着てあげるようにはしてます。かわいそうなんで、なんか洋服にもね、魂があるような気がしちゃって、なんかかわいそうな 気になってしまうのがあれです。で、今日はちょっと中にはグレーのセーターに、グレーのと白の迷彩のパンツに、ちょっと、こんな感じです。今日は迷彩です。で、白のエアホースですね。じゃんじゃん、ナイキです。じゃん。まあ、こんな感じです。で、今日の一言、なんかちーちゃん言えって言われたけど、一言。毎回パターン一緒なんだよね、言ってることを。魅力の話だの、何がモテるだの。でも人間って魅力がないと絶対にうまくいかないんで、魅力を上げていくことが大事なんですよ。で、魅力っていうのは足すことができるんですよ。だから、おしゃれをするとか、学んで知識を上げるとか、あと色気を磨くとか、とにかく失ってしまうものではなくて、足していけるものにフォーカスしてほしいんですよ。若さとか、体力とか、肌の綺麗さとか、そういうものっていうのは、どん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 失っていってしまうんで、だから、失わない努力も必要だと思うんですよ。お肌のケアをしてみたり、筋トレしてみたり、食べ物を注意したりっていうのは大事だなって僕は思います。で、そうですね、糖質を抜いてください。糖質を抜くとすごく健康になるし、体もバッチグーになります。まあ、お酒は糖質なんでね。あと、お酒を飲むと、まあ、お酒反対じゃないですよ。お酒も飲み方によってすごくいいお酒にもなるし、だからお酒飲んで失敗しちゃう人っていう人の話を今日はちょっと、月曜日の問題解決でしてみたいなと思います。自分っていうのは、皆さんに言いたいんですけど、
昔はね、3種類の自分がいるって言ったんですよ、僕はセミナーでよく。自分っていうのは3種類ありますよ。例えば、世間一般が、一般の人が知っている自分。で、家族とかしか知らない自分。家族しか知らない。で、もう一つは自分しか知らない自分。この自分しか知らない自分が事件に巻き込まれるんですよ。大体事件を起こすのはこの自分しか知らない自分。もしくはもう一人いる。自分も知らない自分。これね、お酒飲むっていうことはどういうことかって言うと、我々って理性に、理性っていうものがあって我々がいるんですね。理性で抑えられてるわけ。ところが、急に酒を飲むと荒っぽくなったり、態度でかくなったりする人いるわけ。それは、タガが外れちゃうって言うんだけど、理性がなくなっちゃう状況ですね。それがその人の本質なんです。普段自分を我慢させてるわけ、理性で。その我慢の他が外れた状態っていうのが、要はお酒を飲みすぎちゃった状態で、それが本当のその人の本質。だから酒を飲んでぐだぐだ文句言ったり、人の悪口言ってるのが好きな人はそれがその本質なんです。ね。だから、と思います。で、酒飲んでケツ触っちゃう人っていうのはそれが本質。泣き上手になる人っていうのはそれが本質。自分の知らない自分。だから酔っ払ってベロベロの時、録画でもしといてもらうといいですよ。自分の知らない本当の自分が見れますから。ということで、今日も明るく元気に気持ちよく行きましょう。はい。4人の自分がいるってことです。これを今日は話したいと思います。